リスマスイブイエーイ。はい、カモンマテリアル、マテリアルの坂上五郎です。カムイの日浦です。よろしくお願いします。この番組は、様々な才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェマテリアル谷町の可能性を追求するために配信している番組でございます。はい、ということでメリークリスマスでございます。まあまあまあ、クリスマスイブということで、はいはい、なんかクリスマスよりイブの方が盛り上がりますね。そうやんね、だいたいあの、うん、ほらクリスマスイブにみんな盛り上がって、だってほら、うん、あの本来はみんななんか勘違いしてるんですけど、本来は24日の晩にプレゼントが来て、はい、朝25日の朝に起きて、はい、枕元見たらプレゼントが置いてあるっていうね、はい、それがまあクリスマスイブということなんですけど、はいはい、ということで言っても、はい、いやすいません、言っちゃったみたいなんですけど、はい、今日12月24日は、どんな日なんでしょうか。はい、この日なの日です。もちろんクリスマスイブです、はい、それしかないのよね、はい、それしかない。そうなんですよ、イブしかなくて、クリスマスイブはキリスト降誕祭である12月25日のクリスマスの前夜、はい、イブは夜とか晩をする、はい、言葉で、はい、イブンから来たもので、はい、クリスマスの夜という意味になります。はい、はい、なので、はい、まあ、クリスマスは25日が本番ですってってことですね。はい、はい、そうですね、はい、はい、そうなんです。はい、誕生日ってことですね、キリスト。そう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 、はい、誕生日ということ、はい、25日が誕生日ですね。はい、はい、まあまあね、あの有名な話で、はい、あの馬小屋で生まれたとかね、そのお母さんがね、お母さんのお腹の中にあのなんか神様の啓示があって、で、あの馬小屋で生まれて、でそこへあの3人の賢者がやってきてみたいな話があったりとかするんですけどね、はい、はい、まあ、物語としてはそういうのがあって、実はあの聖徳太子って馬宿の巫女。あ、はい、はい、はい、だからあのお母さんが、その馬小屋の前を通った時に産気づいて生まれたっていう話があって、それは実はキリスト教から影響を受けてんじゃないかとかね、そんな話も実はあったりとかするんですけども、はい、まあまあそんなクリスマスイブですね、はい、はい、まあ、あのみんなでね、あのなかなかほら、あの今まで盛り上がれなかったというか、うん、集まるのもなかなかはばかられたんですけど、まあ、今年は一応制限があまりないというか、あんまりないというかね、ちょっとあの、コロナの数字は上がってきてはいるんですけど、割とその何もできなかった時に比べたらだいぶいろんな、ね、対処法が見えてきたんで、はい、忘年会なんかもやってらっしゃる方もいらっしゃるぐらいなので、はい、はい、まあちょっとね、その大パーティーはあれかもしれんけど、あのちょっと集まって、おとなしく、みんなで、おとなしく騒いでもらってっていう感じがいいんじゃないかなと思うんですけど、はい、はい、そんな、クリスマスイブ、はい、2位ですね、このプレゼンありかなしかやるわけですわ、はい、わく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 やるんですよ、やるんですよ、はい、で、そう、イブでもやります、はい、そして、そのクリスマスイブにね、はい、ねえ、なんかもうみんな楽しいのにね、なんかわざわざこのプレゼンに挑戦しに来てくれたらどうすればいいんだね、はい、はい、はい、ということでですね、はい、挑戦者入っていただきましょう、はい、ラクザのお二人です、はい、ラクザのお二人でございます。こんばんはでございます。いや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 、この番組ね、実は、ね、はい、2年、はい、2年ぐらいやってるんですよ、はい、2年ぐらいやってるんですよ、で2年ぐらいやってて、割とね何回かシンガーの方来ていただいてるんですけど、はい、でお二人は、はい、歌を歌われるユニットっていうことでいいんですかね。ユニットですね、はい、はい、じゃあ簡単にちょっとあのお二人、はい、あの自己紹介していただいてよろしいですか。はい、はい、あ、そうですか。ラクザのですね、はい、ギターと、時々歌も歌っております、はい、山ちゃんこと山の葉清隆でございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは私、ラクザの、三味線、ボーカル、そしておしゃべり担当の松永智子ことともちゃんです。よろしくお願いいたします。ねえ、山ちゃんとともちゃんって言われて、はい、そうなんで簡単でしょ。ああ、わかりやすいですね。はい、もうなんとか覚えましたもん、ね、はい、最近物忘れ激しいんですから、ね、そうこれは大変なことやね。早速突っ込み、はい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 、ねえ、だから
面白いですよね。だからギターと、うん、そうです、はい、津軽三味線、三味線、もう三味線って言ってください。手軽三味線、手軽三味線、津軽言ったらまたややこしになってくるんで、もう手軽三味線、手軽三味線、手軽三味線、手軽三味線っていう感覚の方が私は嬉しいです、ね、なるほど、なるほど、全然でも技術的には手軽じゃないけどね、津軽と手軽ということでね、はい、言わんで分かってる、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 なるほど、なるほど。いやでも面白いですよね。だからギターと津軽三味線が絡んだなんかユニットってなかなかないと思うんですけど、ないんですよ、大変、ね、うん、うん、大変ですよ。誰が大変、あのお互い楽器もね、うん、歩み寄るの大変けど、人間も大変なんですよ、歩み寄っていくとかね、ねえ、なんかだいぶ苦労してはりますよね、わかりますよね、ものすごく言われるんですよ、ものすごく言われるんですよ、わかるでしょ、はい、もう大変、私苦労してます、あ、うん、この人で苦労してないんですか、あ、そうなんですか、はい、でもこのお二人はどういう、あのあれでこうユニット組むことだったんですか。ここと、ここですか。いや違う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 、ここちゃう、ここちゃう、ここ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 、俺ユニットちゃうから、いやこうしはったから、ここ、いやいやいや、こうこうやったんです、こうやったんです、どうユニット、はい、もう何年になりますかね、正式なこう始まった日がわからないんですよね、我々。ああ、そんなことないわ。わかりますか。知らんでしょ、もともと知り合いではあったんですけども、いろいろこう手合わせじゃないですけど、うん、やっていくうちに、うん、あのお店の方からこうちょっとこうショーをやってみないかっていうことで、その時には本当にそのラクザっていうユニット名もなかった、なかった、うん、それこそ山ちゃんともちゃんですね、ですね、本当に個人として、なるほど、なるほど、はいはいはい、それをきっかけにじゃあ何かこう、はいはいはい、やってみようか、ユニットにしてちゃんとやっていこうかっていう中で決まったユニットなんで、この日この時から始まりましたっていうのはない、ないんですね、はい、でラクザっていう名前はなんでラクザにしちゃった、そこがね、うん、私がそれが決めたんですよ。ともちゃんが決めた。ここはね、もう出るまくないんですよ。出るまくないよ。何でもないんですよ。はい、ラクイチ、ラクザ。あれ、たまたまちょっと、で、私ずっと考えてまして、うん、まあ、まさか山ちゃん、ともちゃんですって行くわけいきませんので、うん、やっぱりユニット名を考えていただきたいっていうご要望もありまして、はい、たまたま電車乗ってて、うん、いや、何しろ、どうかないかなと思って、でも楽しくって、うん、ほんでそれを皆さんがこう、そのね、楽しくこうやってこう音楽を聴いてくる、あ、なるほどね、座ってた、なんかないかなので、パッと電車のこうあの中吊り広告に、中吊りの広告に楽一楽座、えっと思って、うん、楽しい座り、これと思って、なるほど、しかも音楽で楽しいんですよ、ね、そうなんですよ、ほんで、その私は負けに、その楽座は漢字なんですけど、うん、それをローマで、あのローマ字でね、はいはい、ラクザって書いてもかっこいい、はい、それどっちもに共通するような名前が書いてあるんですよ、なるほどなるほど、笑うとこ違う、ラクザなんですよ、本当に漢字で書いてもいけるし、うん、ローマ字で書いてもいける、うん、ここ見てもかっこいい、うん、これ3つ揃うとかなあかんと思ってたから、うん、ラクザってこうね、そう、何回もするけど、すごいな、ね、まあ、前行き、横行き、後ろ行き、もう全方位に突っ込んでますね、今ね、そうなんです、はい、はいはい、それでね、ラクダでちょっと決めさせていただきまして、ね、はい、なるほど、はい、なるほど、それはなんかあれですね、いい名前ですよね、でもね、それね、めちゃくちゃこだわってます、ね、はい、もう本当に、はい、はい、じゃあですね、今日はですね、まあこれプレゼンのコーナーなんで、はい、10分間プレゼンテーションしていただくということなんですけど、はい、何のプレゼンをしに今日は来ていただいた感じになるんでしょうか。我々ラクダのですね、はい、あのまあ活動をしておりますので、はいはいはい、はい、まあ、それをちょっと、ね、視聴者様が、はい、知っていただこうかな、なるほど、こういうことをやっていますよっていう、で、あれですよね、なんか、うん、あのライブがなんかあるんですよね、そうですね、はい、はいはい、あのまた来年度から、うん、あのライブ化すると、はい、あと初めてね、ちょっとこうコンサートっていう形式で初めてちょっとさせていただくことになりまして、なるほど、はい、はい、そんな形で、じゃあまあそれも兼ねて、はい、そのね、宣伝も兼ねて、はい、歌っていただけるというですね、はい、はいはい、じゃあラクザのお二人に歌っていただきたいと思いますが、はい、これはちょっとね、一応ね、はい、始まるときは必ずこのガナリーが入るんで、すいません、これでいきますね、はい、いきますよ、このプレゼンありかなしか、スタート、では用意スタート、thank you.
いまするよ。ソーランプシチョイヤサイリアンサーアノドクイショーハードクイショードクイショものすごい照れてます。私も照れてるんですよ。恥ずかしい。初めてやったなんかね、喫茶店でおたこんな同士みたいな感じなんて、ね、どうしようかと思ってるんですけど。なんか一曲やってます。だから3枚持ってもって、もう舞い上がってしもって。はい。ということでございまして。はい。プレゼントということで、我々ラクザのどういったことをね、はい、やっているのかという紹介なので、はい、まあまあ、言うよりもまずこのね曲というかこのね演奏を聴いてもらった方が早いと思いますんで、それちょっと聴いていただきましたけども、はい、今聴いていただいたのはソーラン節ですね。北海道の民謡でございますね、はい、まあこうしたの三味線と、はい、そしてギターをね、そうですね、一緒にね、はい、なかなかギターで民謡する方もまあいないことはないんでしょうけど、うん、でまあ津軽三味線を使って民謡をやってる中でそのギターを一緒に、はい、で、はい、まあまあ聴きやすいじゃないですけど、すごく聞いてもらいやすいようなアレンジをちょっとしながらっていうのをコンセプトにいろいろラクザやってますけど、そうですね、はい、うまいこと言うね、ありがとうございます。なんかいっぺんそれ言いました説明な、はいはい、うん、本当にその、はい、うん、うまいこと言わはった、はい、ということなんですよ、はい、今日だから10分ですかね、うん、10分なので、うん、その中でちょっとラクザがどんなことをやっているのかっていうのをまず聞いていただこうと、はい、まあ、ライブ来ていただくのが早いかもしれませんけども、はい、ライブじゃなくて今日はね、画面越しにちょっとそうですね、はいはい、プレゼンですから、はい、足を運びたくなるようなそうですね、演奏をしたいなと思います、ね、はい、全部山ちゃんにかかってますからね、はいはい、ちょっと準備します、全部山ちゃんのせい、はい、せいなんですね、はい、すみません、はい、で、まあ、ノーカットでいきますので、ちょっと次の曲をちょっとチューニングしながらいきますけど、はい、我々ラクザ始まりまして、はい、もう何年ぐらいになりますか。もう大体約4年5年そんなになりますかね、まあ、コロナ禍挟んでるんでなかなか時間がね、ちょっとこう前後してしまうんですけどもね、はい、本当にまあでもそのぐらいはもう活動してますかね、うん、
はい、本当にね、あのコロナがなってしまって、はい、会えなかったりとか、誰に、あの、いや、あの、いろんなお客さんが、友達の話ですけどね、演奏がなかなかできなかったり、コロナでどんだかしに会えたか会えなかったのかってびっくりした。こちらね、マテリアルさんでも我々ライブさせていただいてましたので ね、コロナ禍になってなかなかできなくなってしまって、残り4分、はい、はい、ということで、ちょっと待ってくださいね、ちょっとほぼほぼマフィーのような感じで喋りすぎましたね、すぐ見えします。で、あの次の曲はですね、そのまあ、今ある津軽三味線とこの両楽器のギターを使ってですね、あの、まあ、有名な津軽ジョン・カルブシの曲弾きにチャレンジしようということで、まあ、あの楽座としましてですね、あのライブでいつもやっているおなじみの曲ではあるんですけど、はい、あのやっぱりこのお客さんからやっぱり感想としてこのジョン・カラックスで良かったよっていうのがすごく反響がありますので、そうですね、はい、やっぱりその毎回そのこの楽曲っていうのはもう山ちゃんのその時の息、私の息、それをこう呼びながら読み取りながら演奏ということで、そうですね、即興ですからね、そう、この5年間1回もね、はい、息をあったことがない。大田、大田、会うんやんだから、本当は大手に。びっくりしたわ、今会うへんこと思ってたけど、今日もね、はい、ちょっと、ちょっと短い、短いジョン・カラクザがね、はい、あの、そして、そう、あの、ジョン・カラ節とラクザのラをこう重ね合わせまして、はい、ジョン・カラクザという楽曲なんでございますか、はい、ジョン・カラクザのダイジェスト版ということでございまして、ね、3分ぐらい使えたよね。ちょっとね、はい、じゃあかっこよく決めてみせたいと思います。よろしくお願いいたします。まずは、このマルかバツかを
やらないといけないんですね。やらないといけないんですよ。はい、先にこっち行きます。先にこっち行きますね。はい、ということで、はい、参ります。よろしいでしょうか。はい、これね、これね、これくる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 みんな回すんですけどね。はい、じゃあ行きますよ。はい、このプレゼン、はい、ありかなしか判定。はい、はい、全員丸でーす。いやいや、かっこよかったもんな。めっちゃかっこよかったな。1曲目が終わってからね、喋りでもう5分過ぎたところの時は、はい、俺とあゆみと2人で目合わせながら、大丈夫か、やっぱり言え、言え、コールしろ、時間分かってないから。気がつけば残り4分。そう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 。あの瞬間焦りましたよ。めっちゃ焦りましたよ。めっちゃ焦ったんですよ。いやでもね、でもね、僕思ったんですけど、はい、これをね、この画面の中だけで、はい、全部見せてもらったらもったいないよね。やっぱり見に来てもらわないと意味がないと思うんで、あれぐらいでこの画面の中ではちょうどよかったかなっていう気がするんですね、はい、ちょっと物足らないぐらいで、ね、そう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 、はい、いやもっと聞いてたいなっていう人はぜひ来てくださいという、はい、そういうプレゼンですからね、はい、そうです、はい、ということで、こちらの方なんですよね、はい、はい、じゃあ僕持ちましょう、はい、はい、こちら、はい、来年度なんですけども、はい、来年の2月の23日、はいはい、祝日、はい、はい、こちら近鉄南大阪線なんですけど、はいはいはい、こちら河内奄美に、はい、あのセブンパーク奄美という、あ、できましたね、できまして大きな、はいはい、南大阪最大の、はい、そこの、大ステージで、一応この松原市民コンサートということで、はい、まあ、一応これはウクライナの、ね、支援家たち、はい、支援の方法であのコンサートでなってるんですけども、はい、一応こちら松原市民コンサートという形で第1部第2部で、はい、第1部の方で楽座三味線とギターのコラボレーションユニットということで、はいはい、出演させていただくことになりました、ね、はい、はい、入場無料ですもんね、これ入場無料なんです、入場無料なんですか、ショッピングセンター来られた方が見えるということ、ね、そうなんですよ、これは行かないと損ですね、はい、もう買い物しながら聞こえるみたいな、ご飯食べながら聞こえるみたいな、いやいやいや、いや、まあ、でも中入って聞いてもらうとね、やっぱね、そうです、ね、はい、はい、はい、ぜひよろしくぜひよろしくお願いいたします、はい、はい、あとそちら創生ともう一つね、はい、そうですよ、もうこちら、はい、お世話になっておりますマテリアルさんで、はい、久しぶりに、はい、もう2年ぶりですか、3年ぶりですかね、お感じなんですけど、はい、ライブをさせていただくことに、多分1曲目泣く、泣く1曲目泣く、泣く、ほんまに泣く、泣く、私泣いてください言いましたよ、あの泣きや、いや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 、人に踏んのかい、人に踏んのかい、もうやっぱりね、こうね、またこの場所に戻ってこれるっていうね、はい、大変ですからね、コロナ禍の、ね、そうなんですよね、本当にそこでまたこうしてね、歌えるっていう、うん、そういうね、機会を与えていただいたということで、はい、私は泣きます、山ちゃんも泣くので、うんうん、はい、二人で、これが、はい、1月の、来年1月の27日の金曜日、はい、1月27日、はい、そっちが27日ですね、はい、はい、そうなんです、こちらマテリアさんの方で、はい、ね、ご参加いただきたいと思います、はい、はい、じゃあぜひ、皆さんですね、はい、あのご覧になっていらっしゃる皆さんは、ええ、まずは1月27日にマテリアルでやりますんで、はい、これ来ていただいて、はい、で、2月23日の祝日は松原河内奄美の方、はい、はい、松原市民コンサートの方行っていただきますと、はい、お二人がされてます、待っております、はい、はい、はい、ということで今日はラクダのお二人でした、どうも、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、ではあゆみ、はい、はい、お店の情報です、はい、はい、12月26日ですね、はい、クリスマス終わった後26日はカバの日です、あ、第4月曜日、はいはいはい、はい、第4月曜日ということで、はい、2回上映がございます、2回あるんですね、2回あるんです、はい、14時と17時の、はい、はい、はい、ちょっと早めに、うん、はい、行います、はい、はい、2回ともお越しください、はい、お待ちしております、はい、はい、忘年会、はい、忘年会やりますよ、はい、あの、はい、見られたお客様参加 OK なので、あ、はい、はい、そのまま、はい、はい、ぜひ忘年会まで参加できる、はい、もうね、カバー見て感動してね、はい、その感動のままみんなで乾杯って感じで、はいはい、もちろん監督もいらっしゃるので、はい、はい、来てください、料金は1500円となっております、はい、よろしくお願いいたします、はい、そして年明けですね、年明け、1月13日から20日までが大橋隆之監督の桜になる、うん、はい、の、上映になります、で桜になると、あと短編もう1本ついて、はい、押し入れ女の幸福と幸せの形
どちらかに、どちらかがね、はい、セットになって1500円となっております。でもね、3つとも見たいよって方は、はい、プラス500円で見れます。ぜひぜひね、はいはいはい、お越しください。はい、お時間の方はホームページの方に載っておりますので、そちらの方をご確認ください。はい、そして1月27日ラクダさんの音楽ライブがございますので、はい、ぜひぜひお越しくださいませ。はい、19時半開演となっております。19時から入場できますので、ぜひお越しください。料金は2500円、ドリンク付きとなっております。持ち込み、してもらって結構ですので、お食事ね、持ってきてもらって、食べながら飲みながらラクダのライブを楽しみましょう。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、はい、こんなところで、はい、終わり。はい、ありがとうございました。はい、じゃあ、行きますか。はい、今日も行きますよ。はい、今年最後の、はい、最後、うん、最後やな、はい、最後のやついきます。はい、はい、今日のグッチョイ。はい、あ、出してくれた。はい、はい、ということで今日のグッチョイはですね、はい、もうね、あのクリスマスといえば、はい、私これを見てほしいので毎年、去年も言ってたわ、はい、去年もクリスマスの、あの時の番組で、去年もこれを出しました。はい、ラブアクチャリーです。はい、はい、イギリス映画なんです。はい、はい、群像劇なんですよね。そうですね、それぞれの。すごいたくさんの男女が出てきて、はい、まあまあ、あの、あるカップルの、はい、結婚式から始まっていくんですけど、はい、あ、でもね、あの、ファーストシーンは、確かね、エッチビデオの撮影のシーンだったんですよ。うん、でちょっとドキッとするんですけど、で実はそれが そこから、まあ、とあるカップルの結婚式に入っていくんですけどね。で その結婚式に出演というか、その出席してた人たち、あるいはそこにちょっと関わってた人たちとか、そういう人たちがどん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 、なんか実はこことここがくっついてとか、この人はこう思っててとかいうところにつながっていって、それぞれの、愛についてですね、描かれていくっていう話をしてるんですけど、例えばアラフィフのご結婚されてる、旦那さんと奥さんの間の、旦那さんが実は若い女に不倫してる、その奥さんがどういう気持ちで傷ついてるのかっていうのが描かれてる。でもね、最終的にはその人に絆を作るとかいう話が入ってたり、いろんな話が含まれてます。はい、ヒュー・グラントっていうイギリス俳優のね、イケメンですけど、彼が大統領じゃない、首相か、イギリスの首相っていうやつで出てて、その秘書の恋が描かれてたりとか、でその秘書のが実家が実はその、アラフィフカップルの家の近所とかね、なんかそういうつながりがあるんですよ。つながりがあるんですよ。はい、だから何ていうんですかね、これ見終わった後にね、なんかすごい幸せな気分になるっていうか、だから大切な人と一緒に見た後に、よかったねあれとかって言えるような、そういう作品なので、ぜひ見ていただきたいなと思います。はい、そうなんですよ。で2時間15分あるんですけど、全然そんなこと感じない。見終わった後に本当に なんとなくあったかい気持ちになるっていう、カバと一緒や、おっていう感じのラバウチ。これも本当、でも僕が、クリスマスならこれがおすすめ、もうずっと言ってます、ずっと言ってます、ずっと言ってます、もう絶対見てみたいな感じでいつも言ってます。はい、ぜひ、皆さんこれからね、なんかちょっと家でなんか見ながらパーティーしようかとかって言うんであれば、ぜひラバクチャにおすすめです、ご覧いただきたいと思います。はい、はい、ということで、はい、ラバクチャにでした。はい、じゃあ行きます。今日のグッチョイでした。はい、これで、あっという間にエンディングでございます。はい、早かったね。早い早い、大丈夫かな、まあ大丈夫でしょう。はい、ということで、なんか力いっぱいでもうなんか走ってきた感じなんですけど、はい、毎回言ってるよね、俺なんか今日も走りましたとか、なんか言ってるんですけど、そんな感じで1年過ごしてきました。本当に今年1年ありがとうございました。はい、言いながら もうあと1回ね、あるんですよ。はい、もう1回あるんですよ。もう1回ある、特別企画。そうなんですよ、特別企画なんですよ。なんとですね、次回はですね、スタジオから飛び出しますというね、私の今年制作させていただいた「灯る」というね作品のロケ地巡りを、なんと
おっさん2人が大晦日に大晦日大晦日朝からおっさん2人が、ロケ地巡りします。まあまあ、 お父さん役で出てますからね。はい、出演してますから、あの場所とかこの場所とか、お腹いっぱい食べれるかなみたいな、だから食べ歩きになるのちゃうかなと思ったりもするんですよね。なんかね、はい、あのお店でね、あったかいやつもらったりとか、あのお店行ったらなんか、まあ、パフェはちょっと無理かなとか、なんかいろいろあるんですよ。はい、ということなので、ぜひですね、大晦日ちょっとご覧になっていただければなと思います。で、年明けからもね、また映画監督の、インタビューね、立て続けに、ございますので、そちらの方もぜひ楽しみにしておいていただければなと思いますけども、とりあえずスタジオでの収録は年内はこれが、最後という形になります。はい、はい、今年1年皆さんどうだったでしょうか。我々はもう本当にね、いろいろフル回転で頑張ってきたって感じですね。なんとなくちょっとコロナがね、落ち着いてきたかなっていう感じなんで、どんどん動いてるところではあるんですけど、またね、思いっきり、動いてるこの、マテリアルがね、皆さんの、目に入るように頑張りたいなと思います。はい、では良いお年は早いもんな、はい、メリークリスマスよね。はい、はい、では皆さん、せーの、メリークリスマス。また来週。